私が噂のパクさんです。日本一手遊びがたくさんあるパクさんチャンネルです。ぜひチャンネル登録してたくさん手遊びを覚えてね。ではどうぞ。花粉症。お目目がかゆい、お目目がかゆい、鼻がムズムズ、鼻がムズムズ、くしゃみがくしゅん、くしゃみがくしゅん、花粉症くしゅん。お目目がかゆい、お目目がかゆい、鼻がムズムズ、鼻がムズムズ、くしゃみがくしゅん、くしゃみがくしゅん、花粉症くしゅん。はいっていう花粉症の手遊びでした。花粉症ってつらいよね。パクさんのこのチャンネルでは日本にある手遊びがたくさんあるから、ぜひチャンネル登録してパクさんと友達になろう。ではまた次の手遊びで会いましょう。